グリーンベイということでですね、今日は試合ということで、今日の大会は賞金総額150万円の大会で、グレードは J15 の大会になっていきます。はい、お願いします。お願いします。はい、開催場所が有明テニスの森ということで、有明テニスの森では結構いい戦績を出してるので。そうだね。はい、すごい得意とするサーフェスなので、うん、すごくモチベーションも高いです。はい、で今のランキングからちょっと話していきたいんですけど、なんとですね106位までいったんですよガチでね。俺ビビって、でなんか114位だったじゃん。そうだったね。114から15で1回落ちたんだよ。118位とか119位にで、やべえなと思って120位に行くなと思ったんだけど、106位に急に上がったんだよみたいだね。でそれ理由としてはやっぱりその3月4月ってことで、そのみんなやっぱランキングが落ちる時期なんだよね。うん、みんなも大会がないし、大会がなくて、その前取ってたポイントがそのなくなるから、みんなもやっぱランキング落ちるから。それで俺の場合はさ、今年始まっての大会で 2試合2大会めっちゃいい成績出したじゃん。まず1大会目がグリーンで、はいはいはい、本戦上がっとる64点取ったじゃん俺。ああああ。でその次の大会で有明で俺 J12 の賞金総額50万円の大会でベスト4入ったじゃん。それでまた70点ぐらい入ってんのよ。それのおかげで、あ、それが今加算されたの？いや加算はもうされてたの。あ、そうだよね。けどそれはなくならないじゃん、今年入ったポイントだから。だから、ああなるほどね、今年入ったポイントだからなくならないのよ。だからそれが生きてるの今。あ、けどランキング落ちてる選手は去年取ったポイントだから、うん、今落ちてきてるっていうか。あ、そう、だからその案外自分の中で最近その試合勝ててなくて、うわスタート悪いなと思ってたけど、いろんな選手と話したんですよ、うん、ジョップの選手と、うん、けどお前スタートいいよみたいな、かなりみたいなかなりそこで64と70点取ったのマジかなりいいよって言ってくれて、でプラスそのランキング106位になってたから、うん、あれ俺勘違いしてたなと思ってスタートめっちゃ良かったんだと思ってテンション上がりましたね結構。しかもまあまあ出てたじゃんこの 3月4月大会俺。いやけど全部負けたけどほぼ。ああ、でも言うてそんな出てないかもしんねえよ俺。あ、そう。だって1回戦俺福岡危険だったじゃん。ああ、そっか。でこの前久しぶりに出たじゃんクリーン。うん、でもその小さい点数が大きくなるんじゃない？だって今大会違う、あ、関係ないんだ。全く関係ない。それは、ああそこはもう全く加算されない。ああじゃなくてそこの前に大きな大会でちゃんと勝ってたから今があるっていう。すごい一番大きいんだ。それが一番大きい。だから、まあ、結局その全日本選手権大事なのが、出場するには大事なのがどれだけその大きなこの大会で勝てるかなんだ。うん、そう、まあ、もちろんその小さな大会で勝ったら意味がないとは言わないけど、だから俺勝ってないのに意味がないっていうのはちょっと俺が言うのはおかしいんだけど、その全日本選手権見た時にあんまりその意味ないっていうか、はいはいはい、その賞金総額なしの大会、賞金なしの大会勝っても意味ないっていうか、けど、まあ、賞金なしの大会それでも出場してる理由としてはやっぱり俺優勝したくないし、うん、やっぱまだ全然実力もまだまだだと思ってるから、やっぱりその勝ち癖っていうのをつけないといけないから出てるっていうか、うん、そう、まあ、だから結局、まあ、何が言いたいかっていうとランキングが順調に上がり、あと6人抜いたらついに100位ないですよ。そうだね、念願の初めてだね。で全日本選手権この順位をキープすれば出れます、予選。はいはい。いやでも油断できないですねちょっと。夏が、いや油断できないよ。だからけど俺去年の夏全く結果出してない。ああってことは勝てば勝つほどポイントが上がるってこと。あ、そうだね。そう、はい、広島でも負けてるし、この有明のマイトーでも負けてるから、うん、勝てば勝つほどポイントが上がるっていう、うん、けどもちろん油断はしちゃいけない、はい、けどモチベーションすげえ上がってるのに、やべえ来てんなこれって思って、うん、そうだからどれだけこういう大きな大会で勝てるかっていうのが全日本選手権のキーになってくると思います。はい、で今回はまあその賞金総額150万円の大会で、わこれ大きな大会じゃんって思った方いると思うんですけど、確かに大きな大会です。めちゃくちゃもう過去一って言っていいくらいレベル高いです。めちゃくちゃ、まあ、過去一っていうとちょっとなんか思ったかもしれないけど、めっちゃレベル高いです。うんうんうん、なのに、なぜかグレードが J15 っていう、なんかレアだよね。そう、普通 J17 なんだよ。そうだよね、 J17 だったらもっとポイント入んだよ。どうしたのこの大会。わかんない。だから J15 だから正直勝ってもあんまポイントつかないんだよ。おー、そう、はいはい。でもまあ 2,3 回戦いったら64点入るんでしょ。いや入んない。入んないの。入んない。あら、全然入んない。それでも30点とか40点とか。だからなんでやねんっていうちょっとグレードの大会なんですけど、まあけどさっきも言ったけどまだまだ実力は全然足りないし、
そんなそのなんていうの、この試合は捨ててもいいやっていうレベルのあれじゃないから、何の大会でもやっぱファイトして勝ち癖っていうのは、勝ち癖っていうか勝って自信をつけていかないといけないから、俺はまだまだ、うん、だからどんな大会でもファイトするのが、まあ、大事だと思いますね。だから、はい、まあ、今回もこの大会に向けて、まあ、いろいろ前回の試合からいろいろ学びました。まずはやっぱりその自分がその集中力がすごい切れてしまって、あ、切れたっていう風に思ってて、試合終わった後はあの53から5706だったじゃん、うん、けどあれって、まあ、集中力が切れたっていうのはもちろんそうなんですけど、ぶっちゃけ、あ、そう、ぶっちゃけじゃなくて、その後々冷静になって考えてみたら、その引きずったっていうのは大きいかもね。53だ、そう、53だったのに57で落としちゃった、うわーみたいな、もう最悪みたいな、それで引きずっていったっていうのが一番大きかったから、やっぱりその切り替えが大事だよね。なるほど。うまくいかなくてもしっかり切り替える、もう終わったことはしょうがないから、次に切り替え、次に切り替えっていう気持ちがすごい大事だなって、あの試合をその自分でこう動画とか見てて思ったし、やっぱいい時はやっぱファッとしてんだよね。だからどれだけやっぱその気持ちを保てるかっていう、だからその落ち込まないっていう、はい、落ち込んでもいいけど切り替えるっていうか、うん、そう。でテニス的にはやっぱりそのフルパワーでやるって言って、フルパワーでやってる時はめちゃくちゃいいんだよ。何がそれ、どういうことかっていうと、例えばさ、相手選手の速いボール来るじゃん、よく俺があるのが押しちゃってんだよ、こうやって、うん、そしたらもうチャンボ行くじゃん、で攻められるっていう、はい、だから押されてもちゃんと振るっていう、うんうん、ちゃんとスイングするっていう、はい、だから振り遅れててもいいから、ちゃんとやっぱ力入れないといけないのよ、うん、こうしっかり、うんうん、じゃないと自分のペースに持っていけないからさ。そうだね。どれだけ、なんていうんだろう、入れに行かないっていうのが大事だね、今日のテーマは。球を入れに行かないそう、しっかり打つ、はい、自分から。そしたらある程度は絶対勝てる、俺のこの出力とこの球の精度があれば絶対に勝てる。うん。でもちろんその中相手と駆け引きしながら、ちょっとしっかり戦略も立てていかないといけない。まあそれはちょっとやりながらですよね、戦略的な部分は。あと前回みたいに慣れさせたくないですね、相手に寄りの球、中盤から。いや、そう、でもそれも慣れてきたって思うじゃん、うん、けど俺はあの動画見かしてて自分で思ったのは、途中からね、ガス欠してんの。あ、そうなのね。そう、ガス欠してスイングが遅くなってるから相手がすごく好きになってんの。はいはいはい。なかなか俺がしっかりこうバンってフルパワーで打ってるショットは、慣れようと思っても簡単に慣れれない。うん。そう、そこはある、はい、だから相手が慣れてきたっていうよりも、俺がやっぱりこうなんていうんだろう、集中力っていうか、その前回のポイント引きずって気持ちも落ちて、たまに威力がなくなってきて、出力が落ちて相手がこう来てるっていうのがあるから。ああ、その、まあ、相手がどうこうってもちろん考えるのも大事だけど、なんか岡村さん言ってたじゃん、自分のなんかプレーすれば絶対勝てるぐらいのところまで持っていくみたいな言ってたじゃん。言ってたね。そう、で俺はそれもすごい大事だと思うんですよね、本当に。はいはいはい。だから俺は自分が原因だなと思って、それは相手に慣れさせてるのは、やっぱりなんか相手がもちろん強いってのもあるけど、そう、だから本当にどれだけちゃんと全部の球振り切れるかだよ、マジで今日は。そうですね、マジで。そう、はい、そしたら絶対に勝てる。はい。でまあ今日の対戦相手の選手は日大の選手で、うん、まあ、初めて見た名前なんで、あの、分からないんですけど。1年生の人か。分かんないけど、はい、とりあえず日大だから、まあ日大今めっちゃ強いから。ああ、そうだね、うん、絶対に、まあ、強い選手ってのは間違いない、はい、ただ俺がそのフルパワーでちゃんとやれば、どんな相手にでも絶対にいけると思うから。うん。そう、まずはこの一戦しっかり勝ってちゃんと自信つけていきましょう。はい、ということで、ぜひ皆さん試合動画ご視聴よろしくお願いします。でですよ、今日は謙信くんに僕のスポンサー様である、所属スポンサー様であるギフタンメン様のポテトチップスを、はい、持ってきました。だからこれを今日は試合観戦中に食べながら。あ、マジで。はい、やった。あの、野球感覚でぜひ見てください。はい、はい、ちょっと早速、ちょっと僕はちょっと試合なんでちょっとお菓子は食べれないんですけど、はい、はい、ちょっと謙信くんにこのポテトチップス一回食べてもらって、はい、感想を言っていただきたいと思います。これ食べるの初めてなんですけど、ずっと食べたくて。いや、お前それ嘘つけなよ。お前そういうとこだろ。完全に俺それ5個ぐらい食ってたの、今まで。ちゃんと言えよ、はい、今嘘だろ。今の嘘、すいません。何回か食べた。ちゃんと、それじゃないと、いや、みんな信じてくれないぞ。だからあれだろ、そうだ、ちゃんとリアクションを。ライブ感を出したいな。けど本当にちゃんとうまいか言えよ、はい、正直に。
皆さん分かりますよね、もう。うまいに決まってるじゃないですか。そういうの何も言うことないですよ。いや、これ、なんか。実際どうなの？ギフトンメガジって書いてるけどさ、実際どういう味なの？ほんとね、スープの味がする、マジで。なんかね、コンソメじゃないけど、うん、ちょこっとコンソメ似てるけど、うん、なんかね、コンソメよりより、リッチ感があるような。なるほど。そう、味が濃い。美味しい。マジで。けど、ケンシン、ほんとにこれはね、さっきケンシンがちょっと変な、意味わかんない嘘ついてるから信じてもらえないかもしれないんですけど、ガチな方でプライベートでめっちゃうまいって言いながら食ってたんで、まあ、本当にだってもう何回か食べてるもんね、はい、はい、なので僕もちょっと2、3回ぐらい食べたことあるんですけど、すごい本当に美味しいポテトチップスになってて、うん、まあ、もちろんポテトチップスはすごい美味しいですけど、やっぱり一番はギフタンメン、本場のやっぱタンメンですよ。それがやっぱその愛知県と、愛知県だね、愛知県と岐阜県、いつもね名古屋県と愛知県めっちゃ間違えたの、ね、愛知県と岐阜県で主にこう展開してて、まあ、最近は浜松市にもできたんですけど、うん、20店舗以上あるすごいチェーン店なので、ぜひ皆さんこの岐阜タンメン食べてみてください。本当に美味しいタンメンになってる。はい、うまいですね。ということで、じゃあ今日は頑張っていきましょう。はい、
Yeah.
どんまいどんまい、気にしない気にしない、
よし、来てる来てる、集中集中、 Let's go Focus Focus。ありがとうございました。ありがとうございました。最高のファンです。あ、これ出るんだ。いや、ちょっと、いつも応援しに来てくれて。あ、そうですね。そうだね。で、すごい今感動するメッセージもあって。はい。もう僕も明日からこんくらい死ぬ気で本気で生きようと思います。ありがとうございます。また、ね、またぜひ応援お願いします。来てください。ありがとうございます。あの人、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということでですね、今試合が終わって、まあ10分ぐらい。勝ったんですけど、うん、結果は36-1、そうだね、3661、最後覚えてないですね、13-15ぐらい、いや12-14、10、10、12みたいな感じかな、12-14ぐらいだった、12-14だったんですよ。で、結果負けてしまって、まあすごい本当に試合終わった後に自分が
素直に感じたのはすごい本当にいいプレーができたなっていう、自分が今までその練習だったりとかその自主練だったりとか、うん、そういうので取り組んできたことがすごい正解だったなっていう、今日出てたね、今日すごい出てて、しっかり自分がやってきたことが間違ってなかったなっていう風にすごい素直に思ったんですけど、うん、逆にもう一つやっぱ自分の中で思ったのはやっぱ負けたら意味ないなっていう、やっぱそういう悔しさの気持ちもあって、自分の中ですごい自分のプレーを褒めたい自分もいるんですけど、うん、まあ、結局やっぱ負けは負けなんで明日はないわけじゃないですか、はい、まあ、だから、うん、なんか意味なかったなみたいな風にこうすごいネガティブに、すごい今本当負けた直後なんで思っちゃうんですけど、いや意味はなくはないでしょう。そうだからまあやっぱなんか負けた後だからさそう思っちゃうんだよ、ね、はいはい、やっぱり、まあそうだよ、ね、まあ、けど本当に冷静に客観的にやっぱ今日のプレー見てすごい成長を感じましたし、やっぱ何よりもそのテニスが成長してるだけじゃなくて、この緊張した場面で前回は負けてたらズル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 負けるっていう傾向、まあ、前回だけじゃなくても結構この最近の練習試合でもあったじゃないですか、はい、ただ1セット3-6で悪い中悪い風に落としたけど、2セット目やっぱしっかり自分がやるべきことを信じてやった結果すごい上がってきて、そこをしっかりこう自分に打ち勝てた、うん、でプレーもやっぱりこうすごい緊張して入れに行きたい場面でもしっかり振りに行って相手にプレッシャーをかける、やっぱそういうところがすごい本当に成長を感じて、それをやったからこそ今日はすごく本当に攻めたテニス、攻めるテニスができたと思います、はい、やっぱこういう攻めるテニスをやっていかないとやっぱ上はもうないと思いますし、やっぱ今は自分はすごい本当にしつこくプレーして106位っていうあの場所までやっと行けたんですけど、やっぱここから先は自分からやっぱ主導権握っていかないとやっぱ難しい展開になるので、うん、まあ、その主導権握っていきながらもちろんその我慢するべきところは我慢するっていう、まあ、そういうテニスをしていかないといけないんで、まあ、今日のテニスは本当に未来にすごいつながるテニスだったと思います、はい、だから今日は運がなかったけど最後神様が、まあ、神様がっていうか、まあ、最後は運がさ味方についてこなかったけど、まあ、この運は全日本選手権に届けましょう、はい、はい、まあ、これからだってことですね、今年は全日本選手権に絶対に出て、今年全日本選手権でこうやって競る、絶対競るから1回戦は、うん、熱い試合になるから、その時にこの運を持ってきましょう、絶対に、はい、そう信じてまた明日から頑張るだけだと思います、はい、お客さん、あ、ごめんどうぞ、いや、お客さんすごいだね、はい、めっちゃ見てたよ、いやすごい本当にあの応援があったからこそやっぱ最後までこう頑張ることができた、できましたし、うん、やっぱこういうお客さんの前でプレーするのはすごい楽しいですね、あ、だからこそやっぱテニスというスポーツをもっともっと盛り上げたいっていう気持ちがあって、だからやっぱこうガランゲカップとかも開いたから、あ、そうだ、やっぱそのお客さんの前でプレーするのってやっぱさ生きがいなんだよね、やっぱこうプレイヤーとしてやっぱそこがないとさ、なんかなんて言うんだろう、もちろん自分の定めた目標に向かってやるっていうのはすごい大事なことだし、それがやっぱ自分の価値っていうか自分の人生だけど、やっぱなんかお客さんに見られてない中さ自分の目標を叶えても楽しくないっていう、やっぱこうお客さんがいてお客さんが湧いてくれて、その中自分の目標をやっぱ叶えていきたいじゃん、そうだね、だからただテニスやるだけじゃなくて、こうやって YouTube 活動とかやっていろんなすごいたくさんファンを獲得してテニスの知名度をもっと上げてお客さんの前でプレーするっていうのがやっぱ俺の中ですごい目標なんで、本当に、はい、その中勝つっていうのが目標なんで、まあ、だからこそその全日本選手権っていう目標を立てて、絶対にやっぱ全日本選手権俺が出たら、はい、たくさんのファンの方が来てくれると思うので信じてるので、それははい、その中絶対勝ちたい、そうですね、まあ、で、まあ、技術的な部分でやっぱり自分が今日ダメだったなって思うところはやっぱフォアハンドはすごい良かった、やっぱあれぐらい振ってもちろんミスもあったけど、あれは俺の中で悪いミスじゃない、伸びしろ、うん、あれこそ本当に伸びしろってやつ、練習たくさんしていけば絶対にあれは入るようになるから、あれはやっぱ俺の中で正解、はい、正解のミス、はい、本当伸びしろって感じ、もうこれから頑張ってハードワークまたたまらしやりまくってやりましょうっていう感じ、はい、ダメだったところはやっぱバックハンドやっぱいい場面もあった、ダウンザラインで振り切ってめちゃくちゃいい場面、タイブレイクだったじゃん、
ストレートに、はいはいはい、あったけど、あれもやっぱりフォアハンドでストレートに打ってエース決めるのと違うんだよね。入ってよかったっていう感覚なんで、俺の中ではバックハンド、あれはってことはやっぱりまだ自分の中で自分の技術じゃないんで、うん、なるほどね。そう、あれをやっぱり自信満々にやっぱ打っていかないといけないっていうか、うん、だからどっかでね、どっかの88とか競ってる場面でバックハンドを入れに行った場面があって、あるんだよ絶対に、はいはいはい、どっかで、はいはい、ワヒーワヒーってやって、でそれ落としてんだよ俺。ああ取ったのかな忘れたけど、けどそれ攻められてんだよやっぱ結局相手に、うん、あれがやっぱ良くないよね。フォアでめっちゃ攻めて攻めて、バックでもあれで主導権握ってバーンってできれば無敵よ。ああそうだね。そうだからそれを練習してんだけど、やっぱチキルっていうこの難問の癖があるから、うん、難問っていうの難点があるから、うん、またバックハンドたまらしまくりましょう。はい、けどやっぱ俺こういう試合がまた次の試合でバックハンド触れるきっかけになると思う。いやそりゃそうでしょ、うん、グリーンテニスプラザで負けた時はあのグリーンテニスプラザで負けたからこそめちゃくちゃ俺フルパワーでやって練習しまくってこれにつなげたから、もちろんあれも意味なくない試合なんだけど、この試合に関しては自信につながる試合だった。そうだよね。次やったら、あ次もう一回満振りしてフルパワーでいけば、うん、あの入るないけるなっていう、うん、練習すれば、うん、絶対自信になってるよねそれは。すごい自信になった、はい。まあ、こういう日もあるってことですね。もうそう思うしかないです。ここでいや本当にここでやっぱ一人でテニスやってるとさ、どうしてもこうポジティブになれる時もあるんだけど、やっぱずっと24時間生きてるからさ、うん、こうやって生きてるからさ、生きるじゃん生きてんじゃん、うん、だからさ車運転してる時とかにさ、ふとさネガティブになる時があるんだよ急に。人間ってやっぱ誰しもが絶対にあるんだよ、うん、やっぱ俺のテニス変えた方が良かった、変えた方がいいかなとか、 あれかなって。でそれってネガティブな感情から来てるから、絶対そんなことないから、このテニスをただひたすら続ける。だから今日は良かった、もうそう思ってまた頑張るしかない、絶対にそう、はい、じゃないとまた崩れていくから、この負けでもったいないよ、ここで落ち込んでたら、うん、そうだね、うん、ストロングメンタリティでいきましょう。はい、まあだからちょっとあれですね、バックハンド強化するひたすら。けどずっと昔からバックハンド強化って言ってるけど、バックハンド相当良くなってるでしょ。うん、前に比べたらね、もうなんかもう安定してなかったじゃん、そもそも前なんて、うん、あとフルパワーで打てなかったじゃん、あんなバンって打てなかったね、うん、ただ返してるだけだったじゃん、うん、あとスライスも俺めっちゃ良くなかった。スライスもしっかりフルパワーでさ、なんかシューンって、うん、滑ってたんじゃないですか。けどさ、たまにさ入れに行くスライスあるの分かる、なんかちょ上にフワーンって置くような、はい、あれで攻められてたじゃん。 あれをもっと全部切れないといい、うん、ドミニックティームはあれ全部切ってるから、うんうん、全部スライス切ってるから攻められないの、うんうん、あのスライスもちょっと俺の中で失敗だったっていうか。なるほど。まあとりあえず、うん、頑張ろう。はい、話すともうこれから2時間また話すことになるからここら辺でおしまいにしましょう。はい、また頑張るんで OK です。皆さんギター面どうだった、美味しかった、どうだった。うん、最初序盤で食べ終わっちゃったおいおい、すみません、分かった分かった。ギフタンメンも最高ということで、はい、今日はギフタンメン様の宣伝になるので、ぜひギフタンメン様のぜひ注目よろしくお願いします。でこれからも全てのスポンサーのサポートをよろしくお願いします。で本当に概要欄にも他のスポンサーが載ってるので、ぜひ皆さんチェックお願いします。で本当に勝ってマジで宣伝したかった今日、けどこのガランゲン T シャツ今自分ブランドも、あブランドっていうかアパレルブランド自分でやってるんですけど、はい、このガランゲン T シャツ限定100枚で作ったんですよ。それを本当にもう今日宣伝するはずだったの決めてたの、うん、スタッフの人と決めてて、うん、けど勝ってやっぱ宣伝したかったんだけど、うん、まあ負けちゃったんだけど、そう本当にマジ応援してくれる方はマジこれ買ってほしいです。本当に100枚限定なんですよ、うん、ですごい本当に好評だったらまた作りたいと思ってるんで、はい、可愛、はい、らしいね、はい、このアリなんで、まあアリはねこれアリなんだけど、そうアリの理由ね、そのアリとキリギリスがあって、知ってる人は知ってると思うんだけど、アリとキリギリスの話があって、そのキリギリスがめちゃくちゃアリをバカにするんだよね、はいはい、そのアリがめっちゃハードワークしてるんだけど、うん、で結局アリがハードワークしてるから寒くなった時にちゃんと暮らせるわけよ寒い中、はい、けどキリギリスはハードワークしてなくてバカにしてたから、寒くなって天候がもう寒い中寝ることになるんだよ、食料がなくなったっていう話でしょ、なくなっちゃった、はい、けどあのアリがバカにされてたらじゃん、そのバカにされてるやつなんかほっときゃいいじゃん、はい、だけどキリギリスを助けんの、ああいやいいよ来なよ
はい、そういう優しい心があって、優しい心プラスハードワークもできるって、はい、やっぱこれは理想だと思う、はい、だから俺もバカにされてて、自分の夢をバカにされる時もあるかもしれないけど、バカにされて俺が成功したとしても、その人たちに「よう見たか」とか「おい」とかじゃなくて、君たちの応援があってこうなったって言えるぐらいのやっぱ器をつけるっていう意味でこういうアリにしたから。ああ素敵ですね。そう、はい、だからまあこれはすごいただのアリじゃないから、はい、なんでアリンコなんだよこいつって思った方いるかもしれないんだけどそういう思いあるので、ぜひ皆さん、はい、あの興味がある方はご購入よろしくお願いします、はいはい、また皆さん次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございます。